宵の星。紺の大力。暑い暑い。夕食後の暑さ。のんびりと立ってみた。やっぱり暑い。むっちり蒸されるようだ。額には汗がこんなに滲む。弟よそと栄光。庭の石に腰をかけて、鈴かけ花の香りを嗅いで、青く澄み渡った北国の良い空に、教えられたあの一つの星を探そう。7月7日の夜も近づいた。県有植樹の星がどこにあるか。それも探そう。天の川流れるあたり。天上の花のさても美しきことよ。